はい、社長となるです。11月入りまして、毎年やってる企画なんですけど、夏と冬にやってますアンダーシャツの着比べ選手権やっていこうと思います。今年もですね、いろいろな冬用のアンダーシャツを準備しまして、冬用っていうと裏肝のあったかい系出てると思うんですけど、まあ、各社出してきてます。で、まあ、動きやすさとか、その厚さ、生地の厚さとか、まあ、いろいろ種類が本当にある中で、その星いくつみたいな感じで、まあ、自分なりの評価をしていけたらなと思います。ただ好みはあるので、結構自分はライトフィット系を好むんですよね。去年はローリングスのこの裏肝のやつを着てました。これはですね、去年の冬大活躍だったんですけど、めっちゃ暑くはないんですけど、しっかりこの外で動く時の体温、外に逃がさないっていうので、まあ、去年はこれが一番使ったアンダーシャツですね。で、今年の冬も寒くなってくるってことで、いろいろと準備しました。エントリーナンバー1番、デサントリラックスフィットシャツヒートってやつですね。もう大体どこのメーカーもこうあったかい系は動きやすさと保温性とっていう感じで出してきます。ただもちろん違いが出てくるんで、それを今日レビューしていきます。裏肝もちょっと厚めの裏肝っていうんですかね、去年も同じことやってるんですけど、やっぱり一番あったかい、動かなくてもあったかいのがこれでした。去年は、今年もちょっとこれを着ていきます。ただゲームで着るにはちょっと暑いかなっていう、生地的に多分そんなレビューを去年してると思います。次、ミズノのミドルフィットアンダーシャツってやつですね。これもちょっとリラックスフィット系で、保温性に優れて熱が逃げにくい裏肝、はい、という感じです。で、この匂いの元を抑えるっていうのもついてますので、まあ、高校球児の悩みナンバーワンってあるんですけど、これは自分初めて見ました。ローリングスと同じくらいですかね。で、これはミズノはあんま着たことないので、今回初めて着るっていう感じです。ロゴが胸に入ってますね。このランバードがちょっと見づらいと思うんですけど入ってます。これもちょっと楽しみですね、ミズノ。で、次が Z 裏肝暖かアンダーシャツ。はい、これは初めてかな。去年 Z あったかなっていう感じなんですけど、厚めの裏肝素材が暖かく体を包み込みますっていうので、うん、結構デサントに近いかもしれませんね、この厚みのしっかり感は。まだこれは着る前なんで分かんないんですけど、なんかデサントに近いかもしれません。でもデサントよりちょっと伸びるかもしれないですね。持った感じはデサントに近いっていう、ちょっと厚めのアンダーになります。後で着ていきます。で、ラストが SSK なんですけど、 SSK はですね、今回ベースボールタウンさんとのオリジナル商品ということで、実は2種類ありまして、こっちがライトフィット系で、こっちがまあちょっとしっかりピタッとする系ですね。ライトフィットほどではないけどっていう感じかなと思います。もうこんだけ伸びるんでね、昔のバイオギアみたいな、覚えてますか皆さん。昔あったんですけど、そういうのが、それはもうぴったり、超ぴったりつくんですけど、それとはちょっと違うのかなっていう感じで、この辺もですね、着ていけたらなと思います。全部今金額出してたんですけど、部門別で暖かさ、生地の厚さ、着心地、まあそんぐらいですかね。まあ自分でちょっといろいろ着てですね、レビューしていこうと思います。まあ SSK はまとめていいかなと思うので、これ両方とも裏肝のタイプは一緒なんで、まとめちゃいます。というわけで、この後ですね、何回かに分けて実際に着ていきますので、その様子をご覧ください。どうぞ。はい、最初ですね、一番自分の中で暑いと感じているデサントです。今日っていうか、この今普通に寒いんですけど、やっぱり動かなくても暖かいです。結構風が吹いたとしても。で、まあ厚みは星5というか一番暑いんですけど、やっぱり去年もちょっと話したんですけど、ちょっとこう突っ張りがある部分があるんですよね、これ L サイズで。なので動きやすさはちょっと落ちますけど、本当にアップの時の体を温めるっていう点に関してはトップクラスけど、ちょっとゲームで着るには引っかかりがちょっと自分は気になるかなっていう。なので監督コーチとか選手のアップにおすすめっていう感じですね。評価は出しておきます。でも全然あったかいので、本当に冬の自主トレには最適な1枚かなと思います。すぐ汗が出るって感じです、多分アップしたら。次ですね、ミズノ今試合で来ました。生地はデサントよりも薄くて、まあ、ゲームで今着用したんですけど、今11月の10日なんですけど、それだったらちょっと暖かすぎる、ポカポカしすぎるかなって感じですね。デサントより暖かさは落ちる、保温性もちょい落ちるんですけど、やっぱ動きやすさは、こういう動きやすさはありました。なので星が変わると思うんですけど、全くこの時期なら寒いとは思わないけど、まあデサントよりあったかさは落ちるかなって感じですね。まあ10月11月2月3月とかでも全然昼間動ける。
ただ朝晩は寒いかなっていう感想です。評価は出しておきます、上の方に。じゃあ次行きましょう。はい、次ですね、これが SSK。 まあ結構今回紹介してますけど、全部まあ触った感じは近いんですけど、これ一つだけこれまでと違うのが、めちゃめちゃ軽いです。あの裏肝系は結構やっぱ重くなっちゃうんですけど、軽さがありますね。でめっちゃ伸びるっていう感じです。でも温かさというか、その生地感はミズノとかローリングスとかに近い系ですね。ただこのストレスのなさ、全体的にこうピチッと張ってないので、これがリラックスの方なんですけど、そこが個人的にはいいポイントかなと思います。今これお昼なんですけど、全然あの1枚で寒くはないです。ただ今回紹介してるのはまだ11月ではどれも寒くないかなっていう感じですね。このお昼に着ればそんな感じで評価は出しておきます。かなりとにかく伸びて軽いっていう、伸びて軽い。次行きましょう。はい、続きまして Z ですね。っていうか、あと今回の4つはラストですね。これが Z で、これ結構自分好きですね。っていうのも、生地自体は厚いって話してると思うんですよ。デサントに結構近い厚さがあって、この前に来てるミズノ SK よりも厚いです。厚いんですけど、結構動きやすい、伸びる素材なんですよね。伸びる素材で暖かさが結構トップ級にあるというので、これは結構この厚いシリーズで言ったら自分はこれが一番好きかもしれないですね。結構分厚いのにしっかり伸びるっていう、はい、これは結構自分の中でポイント高いです。10、11、2、3のアップにはかなりいいかなって感じですね。なので結構今回差別化できたんじゃないかなと思います。表は出してきますこの辺に。はい、というわけで全部の集計が出ましたので、トータルの結果発表していきます。はい、というわけで4メーカー全て着てきました。ちょっと1個ずつまとめていきます。最初に着たのがデサントでしたね。やっぱり厚さは5点満点、もう今回の中で一番厚かったです。で、温まりも一番早い、もう寒くて震える時のアップにはもうこれを着ておけば1枚でかなりあったかいと思います。で、動かなくてもあったかいっていうのが、ポイントですね。まあ動きやすさはちょっとやっぱり落ちるかなっていう、まあ個人的な2点ですかね、という感じで評価をさせていただきました。で、次に来たのがミズノですね。ゲームの時来たのがミズノ。ミズノはデサントよりちょっと薄くなるんで、保温性は3にします。ただ本当にバランスを取れてるシャツかなっていうので、極寒の時これ1枚だと少し寒いかなっていう気がしました。ただ本当に冬の日中であれば全然問題なく動けるかなっていう感想です。まあ、評価こんな感じですね。で、次来たのが SSK。はい、SSK は着心地というかその肌触りがめちゃめちゃ良かったです。で、伸びるっていうところもすごく評価ポイント、一番伸びるんじゃないですかっていうのがポイントで、何せ軽いというので着心地を今回これ5点にしております。ただまあ保温性で言ったらやっぱデサントとか最後に来た Z の方が高かったので、まあ3、保温性は3っていう感じですね。これもどっちかっていうと日中、朝晩これ1枚ちょっと寒いかなっていう感じ、太陽昇り始めたら冬でも全然これでいけるかなっていう感じです。で、ラストが Z。 これはですね、デサントに近いものを感じたんですけど、ただこっちの伸びる、かなり伸びるんですよね。デサントもう一回見せると、そんなに伸びるかって言われたらそうではないんですよ。少しこう伸びはこの中で一番低いと思います。なので結構これ個人的に好きな冬のアップで使いたいなと思いました。着心地もちょっと柔らかいんですよ。あの肌触りめちゃめちゃ良くて、かつ保温性が4点ということで、ミズノ SK よりは高いんですけど、まあ、デサントより落ちるかなっていう感じです。保温性4、着心地5、はい、という感じにしておきます。結構これ評価高いですね。はい、トータル出すと、まあ、ローリングス、去年着てたローリングスも全然良かったんですけど、アップを Z でやってゲーム形式とか実戦で結構バリバリ動くときは SK かなっていう、結構これはリアルな意見です。まあ人それぞれその着心地の違いはあると思うんですけど、 SSK と Z に共通してるのはこの肌触りの良さと動きやすさですね。この動いた時の、冬用だからまあ熱くなっちゃうと思うんですけど、生地はでもしっかりこう動いてくれる、突っ張りがないっていうのが今回の評価ポイントとなります。そんな感じで今回紹介した全部で5つですね、ローリングス含める5つ概要欄から買えますので、ぜひチェックしてみてください。冬のモチベーション変わると思いますので、ぜひチェックのよろしくお願いします。それでは今日少々です。よいしょ。あなたのグラブに潤いは足りてるだろうか。かさついて悲しい顔してないだろうか。そんなグラブに潤いを与える保湿特化のグラブオイル、ゴリラスポーツグラブの守護神クローザー、好評発売中。吹きかけた瞬間その皮は笑顔に変わる。
そして今月のプレゼント企画は GS の人気オイルクローザーの2本セットを1名様にプレゼントします。こちらですね、2000本突破いたしまして現在も人気続いているんですけど、保湿特化型オイルということで、ぜひグラブメンテナンスの仕上げに吹きかけて保湿してみてください。チャンネル登録&コメントで応募完了です。たくさんのご応募をお待ちしております。ガチリオにつかみ方が売りたい、2年後に独立なんて難しい、たださようで帰りを待ち続けるイブちゃんのために、もう逃げ道なんてないぜ。 No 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 My Life No No Noよっしゃ。